今朝すりって、いつも使ってる日和、一般の小物竿日和の279尺の竿のリリアンが取れてしまったので、またリリアンの付け替えをやります。まず、今もうリリアンついてないですね。朝取れちゃったんで、リリアンついてないです。で、まず、ライター使おうと思ったんですけど、ちょうどこのキャンドルがあったんで、キャンドルを使いたいと思います。この炎に炙って、穂先のところを炙って、もともとついてた接着剤を取り除きます。取れました。簡単に取れるんで、あまり炙りすぎると元のカーボンのソリッドが焦げてしまうので、それはほどほどにやります。で、この前使ったこの高級リリアンの残りがあるので、これを使います。こんなもんですかね。これぐらい切って、使わないまままた戻しておきます。それで、この、リリアンってこの先の、竿の先についてるこういう赤いみたいなやつついてるの知ってると思うんですけど、これがリリアンですね。で、このリリアンが構造的にこう中がストロー状になってまして、ここのストロー状の中にこの穂先を差し込んでいきます。で、今これでリリアンを差し込むときは、穂先をこう指で押さえて、リリアンの方をこう回すような感じですね。だから送っていくような感じでやると入っていくと思います。で、大体こんなもんですかね。それで、この状態でちょっと炙って、縮めます。と、最後にちょっと瞬間接着剤で補強して終わりです。
最後にリリアンの長さも最後ここにコブを作らなきゃいけないので、コブをぶつけるだけの長さがないと最後困っちゃうんですよね。こんな感じですね。こんな感じ。それで余ったリリアンを切ったら終わりです。これで終わりです。これ名前直したところですね。ここは名前直したところ。で、今回直したリリアン。そういうことですね。で、このキャップもなくしちゃって、上州屋で40円で買ってきたキャップなんですよね。で、終わりです。